まもなく日高原、日高原です。出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。車内にお手荷物、お忘れ物はなさいませんようご注意ください。この列車の4号車と5号車の間には降り口がありません。お降りの際は5号車ご利用のお客様、前よりの4号車ご利用のお客様、出口をご利用ください。15分ほど遅れて日高原駅に到着いたします。お急ぎのところ列車遅れましてご迷惑をおかけいたしました。日高原を出ますと次は北大阪に停まります。蛮厉害。要开车了吗？前面是绿灯吗？你可以帮我看一下吗？灯，前面红灯。嗯。要停。那个是平交道的红灯。那边是绿灯。对呀，没错，准备要开车了。哦，开始了，看。